何を話してるか分かんない。ただ調理を一緒にすると話のことがいい何だった？もう一枚。あ、かわいい。これ頭になるのね。そうなんだけどね。一個しかないよ、それが。あんじゃん。いや、あるんだけどね。そう。剥がれてきちゃうね、これね。なんか小麦粉をさ、ちょっと薄く溶いて、このピッてやるとさ、くっつくよ。そうですね、海苔で。やっぱ端っこだからかな。なんで？あれどうやって止めたらいいの？上手にできないの？あ、これは剥がれてくるのは端っこでちっちゃいからかなって。それさ、そう、卵がさ、ここがくっつかずに離れてきちゃうんだけど、なんか止める方法ってある？これ水ではくっつけて餃子みたいに。私もわからん。全然や小麦粉の出てきたのがどうかなって言ってたけど。左前はどうだろう。本当にやつなんだ。そっか。結構でもみんなでねワイワイって言ってるとねポンってねアイディアがね浮かんだりするからね、あでもないこうでもないってやってる。もうちょっとお水つけようか。餃子の皮くっつけるのはあれはね、ちょっとつけるとくっつくもんね。そう。それぐらいならわかるけど。いいの初めは見てる。ねちょっとやってみようか。何でもやってみんとね。ね。あ、はい。いえ。